3番手以降6番の武田涼、8番の伊藤幸人、地元両者に2番の塚本和弘中段で、8番手から9番神山の上昇です。北の2人動いてそこへ上越連携が乗ります。7番の山崎と4番の久保田、5番の久保を抑えようという動きは9番神山高幸、北の2人が先頭2番手へと変わって、この後ろから外へと出して7番の山崎博美、上越連携が主導権、7番の山崎先頭で打賞です。しかしすかさず6番武田涼の発進、後ろから8番の伊藤幸人と2番の塚本続けるかどうか、6番の武田の行為をめぐって7番の山崎が飛びつく気配、7番の山崎と8番の伊藤、この2人競り合いとなって残り1周切りました。マーク戦激しくなって、この後ろには2番の塚本和弘と4番の久保田敦です。さあ2番手は7番の山崎博美が取り切りました。8番の伊藤幸人交代、3番手には2番の塚本和弘で後方巻き返すのは5番の久保正史です。久保正史、先頭は6番武田涼を突き放して差を詰めて2車線差、7番の山崎博美が直線勝負、3番手接戦、2番の塚本に5番の久保正史、先頭6番武田涼振り切ってゴール、2着7番の山崎博美、3着は5番久保正史か。